そう、鬼の明かりと書いて宝月。鬼は中国語で幽霊だから、亡者が持つ赤い提灯ってこと。根っこは生薬で三焼魂と呼ばれてる。主に鎮骸剤や利尿剤として用いるんだ。それにわずかだけど毒も入ってるし、昔遊女が堕胎薬として服用していたこともある。妊婦さんは食べちゃダメ。甘えな。おめえもうプロだ。素人みてえなこと言ってんじゃねえ。同じ土俵に立つ役者同士、いや仕事を取り合う立場じゃ敵とも言える。いつまでも学生気分で浮かれてるとやけどするぞ。いいか、俺たちのパーティーはどうだ。荒野で犯罪者プレイヤーの大群に襲われて、優先虚しく二人が死亡。俺一人になったものの、見事犯罪者を撃退して生還しました。翔太、やっと見つけた。俺は別れるとか納得してないからな。すごいすごい、雑技団に入ったら一躍スターじゃないの。伯爵、終わった？いや、実は途中でこんなものを預かっちゃって。